カスマ、カスマ、カスマ、サメ島、カスマサメ島、サメ島カスマ、お前、何やってんだよ。は？2023年の朝日杯ユーチュリティステークス。カスマがデイリー杯2歳ステークスで重賞を勝たせて、デビュー2連勝を飾ったジェンタルマンタル。カスマ、お前どうして勝ってきた騎手なのにジェンタルマンタルの背中には川田優雅がいるのはなぜなんだ？カスマ、カスマ、カスマはいつもこうだ。お前で結果を出した馬はいつの間にかカスマ、お前の元を去っていくんだ。それでカスマ、サメ島カスマ、お前は一部では寝取られ野郎とか言われているけど、お前本当に不憫な奴だよなぁ。どういうことなの？今回は不憫な寝取られ騎手サメ島カスマの寝取られ伝説を解説していこうと思うわ。はぁ、寝取られ伝説？こんにちは、ゆっくり霊夢です。マリサです。今日は、理不尽な乗り換わり、やっていくけど、2023年の朝日杯フューチュリティステークスは有力馬のジェンタルマンタルが鮫島勝馬から川田優雅に乗り換わりというショッキングなニュースが飛び込んできたわね。まあ、デビュー2戦で新馬とデイリー杯をそれぞれ鮫島勝馬で勝っているからね。ここで点乗りで川田優雅っていうのもおかしい話よね。普通に考えれば、っていうか今までの傾向からしてもここまで勝ってきて、重賞も勝っている騎手を下ろすのは批判が出るものだけど、やっちゃったわね。そうね。それもルメールだったら100歩譲ってわかるんだけど、まさかの川田優雅。これにはさすがに疑問が出るのもわかるわね。っていうか、川田優雅でデビューから新馬、1勝クラスと2連勝しているダノン・マッキンリーがいるんだけどね。ダノンジョッキー川田はもう過去のことなのかもね。ダノン・マッキンリーはまさかのルメールだし、この路線でルメールの主戦契約を結んでいると言っても過言ではないノーザンファームのクラブ。キャロットからはミルテンベルクがムルザバエフ、シトラウスがマーカンドときちんと外人騎手を配している。この乗り換わり、少しに匂う感じがするわね。そうなんだよね。普通ならこのキャロットの馬にルメールが乗るのが普通の感覚で鮫島勝馬には悪いけど、車大のジェンタルマンタルが乗り換わるのならルメールが妥当。それの方が全てが妥当よね。ダノン・マッキンリーが川田優雅ならなおのことね。ということは、この乗り換わりはルメールと川田優雅のどちらが先に決まったかはわからないけど、かなり前の段階から決まっていた乗り換わりの気がするわね。おう、つまり、鮫島勝馬のジェンタルマンタル降板はかなり前に決まっていたということ？そうね。そう考えるわ。じゃないとダノン・マッキンリーの降板をダノン陣営に伝えて、早めにいい騎手を捕まえる時間を確保しないといけないからね。競馬ゆっくりとしては先に川田優雅がダノン・マッキンリーを降板することとジェンタルマンタルの騎乗が決まって、その作用でルメールのダノン・マッキンリー騎乗が決まったと考えるわけね。そういうことね。ただそうなると、なぜジェンタルマンタルは川田優雅でなければならないのか？ルメールの方が良かったんじゃないか問題が出てくるけど、これは仮定になるけど、ここ最近の川田優雅と車大、ここではノーザンファームではない車大ファームという意味ね。この接近がかなりあるわね。例えば、香港国際競争は日本の乗り馬を捨てていかなきゃいけないけど、香港カップのプログノーシスに乗りに行ったし、でも、香港国際競争ではスプリントは個人馬主のジャスパークローね、マイルは車大系だけど第3の牧場の追い分けファームの G1 サラブレッドクラブのセリフォスに乗ってたわよ。そうね。しかし、有馬記念は横山武史から乗り換わりの皐月賞馬。車大ファームのソウルオリエンスに川田優雅は乗ることになってるし、この動きは何かあるんじゃないかと感じるわね。つまり、車大ファームはルメールから若干離れて、車大ファームのお抱えの騎手を作ろうとしている。ってこと？そこまでは言えないけど、この動きを見ると、それを疑っちゃうわね。その犠牲に鮫島勝馬は犠牲になったのだ。はあ、でもそれならルメールみたいに日本人じゃなくてもいいんじゃないの？そうね。ノーザンファームは騎手の選択を見ているとすで日本人騎手を軽視しているような感じだけど、
ルメールとデムーロしか現時点で JRA 所属の外人騎手はいないし、いつまた外人騎手を JRA が受け入れるかはわからない。そうなると、日本人騎手でいい騎手を確保したいと考えるのは当たり前ね。それが川田優雅っていうのは、疑問だけどね。まあ、ねえ。ただ初代ファームの吉田照也としては30年前くらいから積極的に日本人騎手の武豊を起用して、世界制覇を狙おうとしていたし、日本人、というものに関してのこだわりはあるように思うわね。逆にそれで失敗してきたのを見てきたのがノーザンファームの吉田克美ってわけね。そうね。だからオルフェーブルの凱旋門賞はスミヨンだったしね。これは池添だったら、って思っちゃうけど、初代ファームの海外遠征の失敗例やホワイトマズルの凱旋門賞を見ちゃうとね、で。そうなると、鮫島克馬みたいな馬いんだけど、そこまで信頼されていない騎手って、馬を取られちゃうのよねー。悲しい。悲しい。こういうトライアルまでは若手騎手で行って、本番は有力騎手で行くっていう乗り換わりは近年では珍しくて、昔は結構多かった乗り換わりなんだけどね。似たような乗り換わりだとアローエクスプレスの皐月賞で柴田雅人から加賀武美。みたいな感じで大レースや重賞レースでは有力騎手、平場やトライアルは若手騎手みたいな住み分けがあったんだけど。そんな文法の乗り換わりね。そうねー。こういう乗り換わりはアローエクスプレスなんかもそうだけど、厩舎の序列も関わってくるけど、馬主の要望も大きいからね。そういう意味では鮫島克馬も若手騎手の時代遅れの悲哀を味わっているってわけね。まあ、それでも鮫島克馬の乗り換わり実績は涙まみれのものだけどね。は？まず今年、2023年のスプリンターズステークスで安土城ステークス1着。北九州記念2着と構想させてきたママコチャ、完全に視線に収まった京阪ハイトーパールステークスを共に勝った東進マカオを相次いで降板。これはひどいわね。東進マカオは結局スプリンターズステークスには出れなかったけど、スワンステークスは乗るはずだった横山和夫が手綱を握り、京阪ハイは菅原明で勝利。もう、東進マカオが鮫島克馬に戻ってくることはないわね。それにママコチャはスプリンターズステークス、まさかの川田優雅で勝利、勝馬涙目、戻ってくることはないわね。悲しい悲しい。ジェンタルマンタルの乗り換わりとともに鮫島克馬のライフポイントが、今年の春競馬ではデビューから乗ってきたコナコーストをチューリップ賞、桜花賞ともに2着と構想させていたのにもかかわらず、勝馬はオークスで降板、レーンにコナコーストを寝取られてしまう。リバティアイランドの2着は実質勝ちなのでは。しかも去年の神戸新聞杯を勝馬が勝たせたジャスケンパレスは菊花賞3着の後降板。有馬記念はマーカンドで7着。春は阪神大賞典、天皇賞春オルメールで連勝。もうやめて、勝馬のライフはゼロよ。その中間では勝馬は自分の乗り馬でもないのにジャスケンパレスの調教を手伝っていた模様。勝馬、ちなみにそのおかげか宝塚記念ではイクイノックスに乗るルメールのために勝馬はジャスケンパレスを任されるが3着。秋はルメールがイクイノックスに乗るからチャンスはあると思われたが、ジャスケンパレスは横山武史に乗り換わり、まあ、宝塚記念ではムチを落とすというイージーミスをやってるし、外から見てわかりやすい失敗をしているからねー。そして、ジャスケンパレスは横山武史のまま有馬記念へ。鮫島克馬には戻ってこずにまさかの2連勝して重賞を勝ったジェンタルマンタルまで川田優雅に取られると、悲しい。悲しい。でもなんで、鮫島克馬は乗り換わり、寝取られが多発するのかしら。鮫島克馬が新型コロナウイルスが猛威を振るっていた時期に勝ち星を挙げて、全国区の騎手になったから、っていうのはあるわね。この時期は短期免許の外人騎手が来れなかったし、そういう意味では下駄を履いた活躍だから鮫島克馬を勝ち星ほどいまいち信用できないという目線もあるわけね。そういうこと。だから、どこかで大レースの勝利をぶち上げて、鮫島克馬ここにあり、
みたいな名乗りを上げたいんだけど、その大レースに重賞も勝っても乗り換わりで立つことができないのが鮫島勝馬の悲しさってわけね。そういうことね。まあ、鮫島勝馬自体はそういう星の下に生まれている感じもするけど、はあ、どういうことなの ?2019 年のアイビスサマーダッシュで鮫島勝馬はライオンボスに騎乗予定。人馬ともに初重賞制覇のチャンス。イダテンステークスも鮫島勝馬で勝っており、その前のレースも同じく鮫島勝馬で勝っていた。レースでは一番人気のライオンボスが初重賞制覇を成し遂げたが、鮫島勝馬はその背中にはいなかった。はあ、どういうことなの？前日の小倉のレースで落馬して負傷。涙の乗り換わりね。おお、田辺博信がライオンボスと共に重賞制覇したんだけど、それから鮫島勝馬が乗ってもライオンボスは重賞に手が届かず、なんか、鮫島勝馬の今の立ち位置みたいな話ね。さすがにその後のアイビスサマーダッシュを鮫島勝馬とライオンボスは2年連続2着だとね。何かあると思っちゃうわね。悲しい。悲しい。なんかねー。やっぱりこういうの見ると人には生まれ持っての星の巡りってものを感じざるを得ないわねー。鮫島勝馬が下手なわけじゃなくて、星の巡りが悪いと、おう。でもそれじゃあ、鮫島勝馬どうなってしまうんですか？なんかさ、立東の三浦恒成ってポジションになりそうじゃない？やめろ、恒成は J1 ジョッキーなんだぞ。鮫島勝馬は多分どこかで大レース勝たないと便利屋で終わっちゃいそうねー。まあ、今の騎手の上位層が年配の騎手が多いからその騎手が引退したら変わるんだろうけど、でもさ、マーカンドやドイル、アッテニとかが香港で通年で乗るとか乗らないとか噂出てるけど、日本に欧州出身で来たい騎手はたくさんいるけど、腕があって、日本語喋れて、車台系に気に入られて、ってなるとねー。そういう意味では川田優雅はまだ若いし、車台ファーム的に川田を固定したいという考えは正解に近いわけね。個人的にはモレイラ入れなかった時点で JRA はもう外人機種を入れないという方針だと思っているけどね。おお、そうなると鮫島勝馬にチャンスはあるわね。ただそのチャンスがいつまで待てばいいのか、本当にきちんと来るのか、それまでに車台系のお眼鏡にかなう機種なのかっていうのを考えるとね、かなり難しいわね。それに鮫島勝馬の受難の歴史を見てるとねー、涙目にしかならなそうねー。以上になります。高評価ボタン、チャンネル登録お願いします。それでは。